平成20年6月17日、農村公園アピカで、阿蘇市消防団通常点検及び双方競技大会が行われました。開会式では、降り続ける雨に負けず、高らかな挨拶を述べた佐藤市長、そして優勝旗返還が行われました。消防双方とは、基本的な操作手順を習得するための訓練のことを言います。大会では的を火災現場に見立て、いかに早く正確に放水できるかを競います。速さだけではなく、チームワークも試される競技です。1位に輝いた分団は、双方競技ポンプ車の部第9分団第3部第2班の防中地区です。小型ポンプの部では第3分団第2部東中町、西中町、上町、福岡、古賀、上石地区でした。優勝おめでとうございます。通常点検の競技はあいにくの豪雨で省略という形になりました。優勝した分団は8月24日にある第27回熊本県消防双方大会へ阿蘇市代表として出場します。